先ほどバイワッカの湯の滝、知事は天然の岩風呂と書いてありますけど、そこへ行ってお風呂入ってます。今ちょっと手前に帰って、国道に出る半分くらいのところだと思いますが、ちょっと大きい川があったんでそれを釣っております。例えば右にやりましたけど、だいぶ釣り下がってまいります。3時間くらいやりました。非常に軽装です。ここ林道から下流の方に、海の方に向かって下っております。大岩がゴロゴロで、もう少し行くと海に出るんじゃないかと思います。ここ今釣っていますか、魚が泳いでるの見えます。お、大きいのがいますな。魚がここ見えたんで、ビデオを出しました。なかなか夢中に釣ってると面白くて、夢中になっちゃって、なかなかビデオ回す気にならなかったですけど、魚が見えてるところに来たんで、このビデオを撮ってきました。あれ泳いでるの、あ、見える、泳いよいますね、結構大きいのとか。あ、これ大きいや。今釣りましたんで、イクラが流れてこうやって寄ってくるんです。今日は水中ビデオ持ってこなかったら残念ですが、いや結構大きいのがいますが、大きい大きいやろ、ちょっとビデオ打つところ撮りますか。